忘れた？立法によって隔ての壁があったの。立法は誰が持ってたの？ユダヤ人が持ってたもの。ユダヤ人はこれによって垣根を作ってたの。だけどこれを取り壊して異邦人とユダヤ人が一つにされる。だから私たちクリスチャンもユダヤ人も神を信じる者として一つにされるとね。これをパウロは平和とここで呼んでるわけでしょ、ね、でこの平和は全ての人々のとの間に置かれた土台なわけです、ね、私たちの福音も平和の福音でなければなりません。もう神は敵ではないわけです。神は裁き主ではなくなったわけですね。私たちのために命を投げ出してくださった贖い主です。平和がいろんなところに福音によって入ってこないといけない。この平和の福音が私たちの下に土台にないといけないね。一番の平和は何といっても神と私たちの間に和解が来たということですね。和解の福音、平和の福音だったんですが、これが私たちの土台になる。4番、信仰の大盾って書いてますね。信仰の盾。それによって悪いものが放つ火矢を皆消すことができます。まあこれは分かりやすいですね。信仰がなければサタンから自分の身を守ることはできません。不信仰になって神様を疑ってしまうと、神に対する疑い、神が愛であること、神が善なる神であって私の人生の中に許される全ての出来事は万事を益とするその神様が許したことであって、ヨブもそのテーマでしたけど、どんな災いが起きてもそれは良き神様の計らいの下で起きたことであり、神様の善と愛とこれっぽっちも否定するものではないということを信じなければなりませんでした。ヨブは最後までそれを信じ通しましたけど、ここでもし疑いが入ったならば簡単にサタンに足払いを食らいますよね。一つのお証しをしたいと思いますけど、ある、何人だったかな、スウェーデン人だったかな、確かフィンランドとかスウェーデンかな、ちょっと北欧から来た宣教師さんの話なんですけど、スウェーデンかフィンランドだったと思うんだけど、アフリカのある国に宣教に来ました。そしてある町に住まいを借りて、それはもちろん実在する町ですけど伝道を始めたんです。ところがそこはものすごく閉鎖的な町で、外国からやってきたキリスト教の宣教師もう白眼視するわけですよね。それで家を借りようとしても町の外れに隔離されたところに家を借りることができただけで、一切町の人と接しちゃダメと言われて、で生活していくために必要な日用雑貨とか食料は一人の小学生が売りに来るんですね。で毎日来て必要なものを買って、それだけです。そのぐらいかたくなに拒絶されたところから伝道が始まって、とにかくその少年しか接する人がいませんから、毎日その売り子の少年が来たらその子に福音を語ってたんですね。で結局彼はイエス様を信じることができて、そして、洗礼も受けてくれることができました。しかし何年もそこにいたんですけど、結局救われたのはその少年ただ一人です。ものすごい虚しさにその宣教師夫妻は陥りました。でしかもそれに加えて、奥さんが子供を産んだんですけど、一緒に難産をしまして、母体の命が失われました。奥さんが死んでしまったんですね。その時にその宣教師さんはもう本当に絶望のどん底に落ちて、そしてもう自分は無理だ。そしてアメリカ人の宣教師夫婦がまたいて友達だったんですが、一緒に励まし合いながらやってた夫婦がいるんですが、そのアメリカ人の宣教師にその子を任せてね、僕
僕は自分で育てる自信がもうありません。預かってください。そして彼は失望のどん底の中で帰国していったんです。で、そのアメリカ人のご夫婦は、アメリカに帰った後、その子を養女として育てて、でその子はどんどんすくすく成長してきました。そして大きくなって進学校に行って、献身者牧師と結婚して、彼女も献身者の生活をしていたんです。である時、そのクリスチャン雑誌にその特集が組まれてて、アフリカのある国で今リバイバルが起きているっていうような情報がこう載ってあったんですね。それを読んだ時にその町全体が福音化されてリバイバルが起きて、町全体がもうクリスチャンになっているようなすごい状況で、小学校もほとんど子どもたち全員クリスチャンだし、いろんな役場とかいろんな会社とかいろんなところにも福音が行って、町全体が燃え盛っている。しかしこの町のリバイバルは一人の子供から始まったと書いてあるんですね。そしてその子供がインタビューを読んでみると、私を導いてくれたのはそのスウェーデンって言ってましたが、フィンランドで忘れました。その北欧から来てね、その宣教師で、名前は何々さんという宣教師で、私は彼らからスウェーデンのことを教わったんです。彼は自分が習ったことを人々に伝えて、友達に伝えて、それがこう広がっていくんですね。これを読んだ時に彼女はびっくりして、これは私のお父さんとお母さんのことだと思うんです。一応育ての親からあなたの親はこうでした、いろいろ聞いてたんですね。これは全く一致すると思って、このことをお父さんを知ってるのかしら、知らせる必要がある。そう思って彼女は連絡を取ったんです。そして彼が昔所属していたその教団、国の教団連絡取ると、彼はもう宣教師をあれから辞めて今一般の仕事もしてるんだけど、でも住所は分かりますということで連絡先を教えてくれた。それで連絡を取ったら2人の娘がいて、その2人の娘と連絡を取ることができて会いに行ったんです。そしてお互いに異母兄弟でありますが兄弟はいたんだということでお互いに盛り上がってね、初めての出会いを大変に祝福したんですが、お父さんに会えるかって話をした時に、その2人の娘は、顔を見合わせてね、ちょっと深刻な顔をして、会おうと思えば会うことはできますが、でもね、一つ約束があります。お父さんの前で決して神様と言わないでください、ね、その言葉を口にしないでください。その約束で会うことができます。そして会ったんです。そしたらもうね、もう20代か30代ぐらいなんですけど、自分のあの時の娘こんなに立派になって、もうお父さんは嬉しくてね、いやお前本当にこんなに立派になってくれてお父さん嬉しいよ、ね、はい、全て神様のおかげです、神様に感謝しています言っちゃったんです、神様。そしたらお父さんの顔色がカーッと変わってね、パーッと顔を背けてしまう。神様は何だ、ね、神に対して傷があるんですね。もう神の愛を信じることですね。でそこで彼女は、私が来た目的はこうであり、お父さんのまいた種は今見事に種されて、一つの町全体がねリバイバルしてるんですよ。ましてやそれを聞いてお父さんが愕然としてね、それは本当かね、どんな気持ちだったでしょうか。もし彼に信仰があったならば、神様を疑わなかったならば、その祈りを、神様の御業を本当に喜びを持って見ることができたでしょう。でも彼は神を憎み、神に背を向けてしまいました。そのニュースを聞いたときに本当に嬉しいのと半分、なぜ信じることができなかったか、なぜ神様の愛を信じ通すことができなかったか、悲しみがあったでしょうね。そして自分が神からそれて生きてきたこの何十年、神を憎んできたこの何十年はなんと間違ったものであったか、ね、
神を憎んで生きてきたんですよ。悲しいですね。ですから信仰を失うと、捨てるとこういうことになるということなんですね。信仰の大盾を取りなさい。そうすれば何て書いてあるんですよ。サタンが放つ火矢を、防ぐことができると書いてますね。みんな消すことができる。火矢って何ですか？試練の火ですね。それが刺さるとボワーッと火が燃え広がって大火事になっちゃうから大慌てですよね。ペテロの手紙の中にありますが、何か起きた時に、とんでもないことが起きたと思って大騒ぎするなって書いてますが、まさしくサタンは火矢を打ってくるんですね。家に火がついたら大騒ぎです。でもそれは信仰によって消すことができるんですね。沈まれ、私たちが確信を持って全てのことは神様が万事を益としたことであり、ヨブ記に書いたように神のお許しなければ何事も起きないんだから、どんな小さなこともどんな大きなことも関係なしに私たちは信仰の力によってその火を消すことができます。信仰の大盾を構えていなければこんなふうにサタンに取られてしまうことになるわけですよね。信仰が大事だということは本当によく分かりやすいことです。その次に救いの兜と書いてます。救いの兜をかぶりと書いてます。兜は頭を防御するためのものです。さっき胸当ては心、心臓を防御するためのものです。人間の体で一番守らないといけないのは心臓と頭と2つありますよね。救いの兜は頭を守るんですが、なぜ頭が大事なのか。頭って何かというと、思いと考えを象徴しています。サタンはさまざまな消極的な思いや否定的な思いを私たちの中に送り込んでくるんです。私たちの頭からどうしてこんなにももうダメだ、私はどうせダメだ、どうせ祈ってもダメだ、今まで全部ダメだったしとか、否定的に消極的に私にできるはずがない、そのような否定的な考えがしょっちゅう起こってきますよね。この思いをですね、本当に気をつけないといけない。この思いを積極的肯定的な思いに変えていかないといけないわけです。そうしないとまたサタンから操られます。大きなそのなんフェリーっていうんですか、豪華客船、ものすごくでかい。ヤコブの手紙の中に書いてますが、大きな船もなんて書いてますか、この小さな舵に操るって書いてますね。この舵そのものはこの、1メートルあるかないかですね。これをこういうふうに扱うことによって、でっかい豪華客船がこっちに行ったりこっちに行ったり、あれだけで動かしてるんですよ、人がね。私たちの人生とかを動かしてるのは実はちっちゃい考えなんです。できるっていう思いがふっと入るか、できないって思うかでものすごい舵取りを実はしてるわけです。人生という大きな船をバカにできないんです。小さな考え、サタンはそれを知ってるから、小さい考え、否定的な考え、疑い、そういうもの、思い煩い、心配、そういったものをいつも送ってくるんですね。それをシャットアウトする思いがない。そしてもし入ってきてもそれをチェンジして積極的消極な思いに変えていくことができないと思います。どんな思い、否定的な思いがありますか？なんて私は惨めなんでしょう。かわいそうな私ってかわいそう。自己憐憫の思い、ね、あるいは私は神様の祝福を受けるだけの資格はない、そんな思い。私の未来はもう頑張ったって決まってるわ、ね、今までの過去と現在の状況からしてもう未来にそんなに希望はない、そういう思い。
あとあの人をどうしても許すことができない。私があの人を憎むのは当然な理由がある。憎んで当然なのであって許すことなんかできないのが当然なのであって憎むのは当然でしょう。こういうような思いが全部その合理的に納得するものとして入ってくるわけですよ。サタンは合理性を使って納得のいくように説得してますよ、ね、だからその合理性に従うならばまんまと騙されます。そして人間はその合理性に従うようにできています。それはいつからですか？いつからですか？もうちょっと具体的に言うと、堕落は何を指してますか？何の行為を指してますか？善悪の木の実を食べたことが堕落ですね。これは善、これは悪っていうふうに善悪の基準で物事を考えるんですね。これは良いこと、これは悪いこと、それは非常に合理的に自分で納得して自分の人生を自分で決めていくということなんですよ。一つにはね。そうすることが自分を主人に置くことになるわけですね。でも神が主人ならば、さっきの奴隷の話じゃないけど、神の考えに自分を従わせます。私はそうは思わないんだけど、ご主人様がこうやれって言われ、こっちが一番いいんだって言われたら、まあしょうがないなと思ってやるよね。神が主人であるならば、神の言葉と考えが分かりました、アーメンです、あなたがそうおっしゃるならそう思いますね。で聖書は全部神の言葉でしょ。で聖書は神様の積極性と力と肯定性に満ちたことばかり。神様はどうせ無理だよって一言も言わないのね。私にはできませんって一言も言わないでしょ。全能の神ってご自分を宣言なさるでしょ。万軍の主っておっしゃるでしょ。負けないって絶対に。神様がそう言うなら、お前は負けないって言ってるのに、お前は必ず勝利するし、お前は必ず手に入れることができる。神様がそう宣言しているのに、いえいえそんなことはありませんっていうのはご主人様に従わないんですよね。自分が主人ですね。救いの兜をかぶるというのはね、この考えを根本的に変えていくということですよ。聖書の神の言葉と神の考えにいつも合わせていく。だって頭を守らないといけない。サタンは頭を攻撃してくるんです。思いをいつも吹き込んでるんですね。だからパウロは救いの兜をかぶれと言いました。ですからいつも私たちはこの聖書を学び、御言葉を読んで神の考えがどんな考えかをいつも理解して神の考えに自分を満たしていくんです。そのことをすればするほど私たちはもうできないとかダメだとか私は惨めだとか私はダメな人間なんだとかいう言葉がどんどん少なくなっていくわけです。神が私のことをどう見ているか、神の目で自分を見る、それ訓練が必要なんですよ。最初できませんよね。そうしない人生を何十年も送ってきたんだから。でも聖書の神の創造的なクリエイティブな言葉にいつも自分を合わせていく。そのために毎日聖書を読むのはその理由です。それが救いの兜をかぶることです。そして最後に御言葉の剣。これは霊の剣というのは正しい訳です。霊の剣、すなわち神の言葉、これが正しい訳です。霊の剣、すなわち神の言葉。訳はちょっと違うかもしれません。なんて書いてるかな。御霊の与える剣である神の言葉と書いてますが、霊の剣、すなわち神の言葉。でここで言う神の言葉はいつも言うようにレーマです、ね。文字としての聖書の言葉ではなくて、ある状況のもとで聖霊が私に取りなしをしてくれて与えてくれたその神の言葉、これを私たちが握るだけでサタンをバッサリと切ることができます。いつも言われることですが、6つの武具の中で5つは防御のための武具で
攻撃のための武器は一つしかない。それはこの神の言葉、剣ね、これだけです。でも我々は別のやり方で戦おうとするでしょ。パンチ出したりキック出したりして悪魔と戦おうとするわけですね。肉の思いで、サタンを負かすためには私が何かしなくちゃってすぐ行動に移して今の状況を打開するためにね、私が動いて人を説得したり人を動かしたりお金を集めたりなんかかんや私が何かしなくちゃって言うけど、それでサタンを打ち負かすことはできませんという話です。これは何度も言うように霊界の話をしているわけですこの剣を持っていないでサタンが何の戦い、伝道旅外に出て行ってビラ配ろうが集会開こうが無理です。何やっても負けますね。実は日本のリバイバルに一番必要なのはこのことだと僕は思うんです。ある出版社の社長さんと話した時も言ったんですけど、ねえ先生、この日本をリバイバルさせるためにはどうしたらいいんでしょうね。もうね、誰もわからんのですよ。いろんなことをしてきた。でも何一つうまくいかない。どうしたらいいのか誰もわからんのですって言うんですね。わかるなと思ったんで、その通りだなと思ったんですけど、でもね、私が思うのはね、この霊の剣、すなわち霊なんですが、これをいただいていないのにどんな大きな集会開いてもどんな派手な宣伝をやってもダメです。霊力との戦いであり闇の世界との戦いです。これは霊の世界を陣取らないとダメですね。ある有名な伝道者の先生がそれこそ武道館を借りてすごく大きな集会をやったんですよ。今から10年以上前にね。多分一番大きな集会だったんじゃないかな。武道館借りられたんだからすごいでしょ。日本のキリスト教会で初めてです。そんな、はい、でもその時にいろんな先生が講師を招かれましたが、私が聞いて非常にがっかりした先生がいたのは有名な先生なんですけど、彼は1時間中ずっとね、立ち上がりなさいそればっかり。日本のキリスト教がダメなのはね、皆さんが立ち上がらないからではありませんか、立ち上がれね、そればっかり言うのよ。それ聞いて僕はもうがっかりしちゃって、先生間違ってますよ、本当は言いたかった。もうみんな立ち上がってきたんですよ。何度も何百人も立ち上がったのよ。それでもダメだった。立ち上がらないからじゃない。それをここに来てね、立ち上がれたらまた言っても無駄なんだね。そうじゃない。だから立ち上がるっていうことは今言ったように霊が先で現実は後なんですよ。でも現実、目に見える世界をからための先にしようとするわけ。そうじゃない。神の約束、神の言葉を先にいただいたならば、その剣でサタンをバッサリ切ることができるんです。つまりまだ日本のリバイバルの約束を霊魔としてまだ我々がもらってないことが問題なんです。言っちゃえばそういうことなんです。もしその霊魔が下ってきたらもう勝つんです。だから霊の世界でまだ勝ってない。それなのに肉の次元ですぐ行動を移したいわけ。何かこういう活動をしたら人が集まるんじゃないか、いろんなことを考えてきました。いろんなアイデアね。だけどそうじゃないんだということです。本当に日本の世界は文字通り霊の戦いが一番厳しいとか、本当の質の高い霊の戦いが必要だなと思うんですよ。その霊の中で勝ったならば、目に見える現実の世界に勝利が現れてきます。後から霊が先、現実は後。だけど現実を先、霊が後に持っていこうとするからダメだと。ね、この6つの武具によって戦いは霊の戦いであって、この世界を支配している霊力との戦いなんです。だから先週見たように、ほら水の話が出てきたでしょ。サタンが追い出された後、人から追い出された後、そのサタンはさまよって何を探しました？
どそれがなかったんだよね。もっと具体的にその自分が入るところ、自分にふさわしいところはどんなところって描写されてた？その通り。水のないところを求めてさまよったって感じでしょ。水が嫌いなんです。水があるとそこを避けたんです、サタンは。水って何のことでした？神の言葉。エペソ書の前回やった5章のところを見ると、ね、水の洗いをもって、すなわち神の言葉をもってと書いてあるんですね。神の言葉は水に例えられる時があるんです。サタンは神の言葉の宿ってないところを探したんです。でもどこにもあった。で、元来たところに戻ると、その人の中には神の言葉がなかったんです。だから、ああ、また戻ればいいやって入ったんです。神の言葉が宿ってないと、サタンはまた入ってくるってことです。神の言葉があるところにサタンは近づくことができます。だからサタンに、主はこう私に言われた。それ言うだけでもうおしまいで、サタンはバサーッと切られる。わかる？レーマってそれだけの力がある。で、レーマとは何？聖書の言葉、神が語られた言葉が私たちの霊の中で感動を持って受け入れられるとき、それがレーマになるんです。感動を持って受け入れられるときにレーマになるんです。感動を伴いものを文字と言います。文字はサタンは怖くないんですね。私たちの霊の中で、この私たちの霊というのはもう聖霊が宿っているところであり、聖霊と私たちの霊が一つに溶け合っている状態なんですが、だからこの霊の感動というのは聖霊の感動でもあるんです。聖霊の感動でもあり、私の感動でもある、霊の感動でもあるんですが、もうそれは見分けがつかないぐらい一体化してるんです。だから前回言ったでしょ、主よ本当に私なのですかっていうあの話ね。自分が考えたのが主が書けたのか分からないぐらいに聖霊と一体化してるんです。私の霊の中は今その霊の中で感動を持って受け入れられた時、その感動の度合いに応じて強い霊魔になるわけです。その霊魔がある時、それに向かってサタンに宣言するならば、サタンは逃げていきます。これを私たちは持たなきゃいけないですね。この霊の戦いを持っていくときに、私たちはこの闇の戦い勝つことです。日本のリバイバルも今出てきましたけど、結局そういうところと関係が深いと思いますね。私たちがしっかりとこの掲示されている6つのルールを身につけた霊の戦いを自覚して、これはどんなものなのかというのを自覚して戦っていくことが自分の個人の勝利でもあり、日本のリバイバルにもどんどんつながっていくと思います、ね。今日はそのようなお話をしました。お祈りします。天の父なる神様、皆をあがめてありがとうございます。今日は特に6つの武具の話をして、私たちがいかにして霊の戦いを戦うべきかを教えられました。私たちが戦うといっても本当に自我で戦ったり、自分の頑張りでただがむしゃらにやっても無駄だということです。神様、霊の世界には霊の世界の法則があります。霊の世界の正しい秩序があります。どうぞ神様、私たちがこの霊の世界をもっと深くよく知って、あなたに役に立つ兵士として立てられるように祝福してください。感謝します。今日まかれた御言葉が私たちの心の中で育ち成長し、大きな枝と幹となって木に成長するように祝福してください。一人一人の上に主の祝福が注がれますように皆をあがめます。感謝します。ありがとうございます。御手に委ねイエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。